こちらのスライドからこれまで私が携わった業務につきましてご紹介いたします。まずはじめに環境局施設部処理計画課の業務につきましてご説明いたします。こちらの部署では、川崎市内にある、廃棄物関係の、施設に携わる業務を行う部署でして、で、市内には、この地図で示していますように、4つ、工事中のものも含めて4つ処理センターというゴミ焼却場がございます。で、合わせてまた最終処分場としまして、海面埋め立てを行う浮島埋め立て事業所という、アクアラインに近いところにも施設が一つありまして、そちらに関係した仕事を行っています。で、ゴミを処理していく過程で、各施設で、排出ガスだったり、排水が発生しますが、当然、環境に悪くないか、しっかり分析を行っているというところになります。で、化学職につきましては、主に分析関係の業務を担っておりまして、で、ちょっとこの後のスライドでまたご説明いたします。で、ちなみにその左側にそのキャラクターですね、カワルンという、川崎市の廃棄物関係のキャラクターが映っているんですけれども、皆さんご存知の通り 3R という言葉にちなみまして、R が3つ体の中に隠れているキャラクターになっております。業務内容につきまして、ゴミ焼却場に関係する科学業務をやっているということで、具体的には実際にゴミ焼却場の方に出張とかの形で行きまして、中に分析室がございます。で、そこでその排出ガスの分析だったり、排水の分析だったり、装置を使って、で、基準値とか、また管理値とかと比較して問題がないか確認を行っています。で、右の写真で、上の写真が、現場に出て実際に排出ガスの、資料採集を行っている写真で、で、下の写真が、実験室で、皆さん、もしかしたらやったことがあるかもしれないんですけども、適定を行っている写真になります。でまた、その測定データを集計したり、取りまとめを行う、デスクワークですね、事務処理の仕事もありまして、で、国、環境省だったり、県、神奈川県など、関係機関に提出する報告書の作成であったりとか、最近だと焼却場の脱炭素化に向けた検討などもやっておりました。で、ここがやりがいというところで、結構現場を歩き回る部署ですので、かなりゴミ焼却場には詳しくなれるかなと思います。で、もともと私自身現場が好きでしたので、結構現場が好きな方にはぴったりな職場なんじゃないかなと考えています。続いて、二つ目の部署ということで、現在所属している環境局環境対策部環境対策推進課の業務についてご説明いたします。工場の監視指導に関する業務ということで、結構法律とか条例を扱う業務が多い部署でして、先ほどの処理計画課の科学職の業務よりは、公務員の業務として結構皆さんがイメージしているものに近いことをやっている部署になるのかなと思っています。で、法律とか条例に基づいて、提出される届け出書類のチェックを行っていまして、で、私、大気関係を担当しておりますので、大気汚染防止法であったりとか、あと川崎市が独自で、制定している、公害防止条例などもありますので、それに伴って、提出される書類の審査を行ったりしています。結構その移動して今年度1年目でしたので、結構法律の内容の理解とか、かなり最初戸惑ったんですけれども、結構市内に本当にいろんな種類の工場があるんだなというところで、とても勉強になった1年でした。また、一方で現場に出る業務もありまして、市内の工場の監視や指導というところで、工場から出る排ガスが問題ないかというところで立ち入り検査をしたり、新しく施設を導入した工場に現場確認に行ったり、また工場自体をですね、車で回ってパトロールしたり、異臭がしないかとか、変な煙が出てないかとか、そういったものを行う業務もあったりします。で、市民の方からの問い合わせに対する調査ということで、問い合わせというのは具体的には、その近くの工場で黒煙が出てるけど大丈夫かとか、
変な匂いがするけど大丈夫かとか、そういった問い合わせの電話が来ることもありますので、現地に行って実際にどういう状況か確認したりすることもあります。で、やりがいとしましては、本当に、さすが川崎というところで、いろんな種類の工場があるなっていうのを実感するとともに、工場自体が好きな人には本当に楽しめる職場かなと思っています。で、また川崎の大気環境を本当に良くすることにつながる業務が多いので、その点も本当にやりがいを感じて仕事を行っています。続いて、1週間のスケジュールの例になります。基本的に出勤についてはカレンダー通りの出勤になってまして、定時が8時半スタートで、終わりが17時15分までとなっています。おおよそこちらのスケジュールですと、水色がデスクワークになっていて、オレンジ色が現場に出張するもので、濃い青色が打ち合わせであったりとか、窓口の対応であったりとか、そういったものになっている表になります。で、もちろん毎週このスケジュールが続くというわけでは当然ないんですけれども、そうですね。例えば、この濃い青色の部分の窓口対応であったりとかは、週に2、3件程度結構平均して入ってきて、で、新しい施設を建てるので、どんな届け出が必要かとか、届け出書ってどういうふうに書いたらいいのかっていうのを、工場の方だったりとか、設計メーカーの方とか質問をいただくので、それに回答したりする業務になります。で、結構、新型コロナの関係で、実際に窓口で説明するっていうよりも、電話で対応したりとか、メールで対応したりとか、そういったケースも結構ありました。で、現場に出る機会につきましても、やっぱり時期によって結構変動するものではあるんですけれども、多い週だと、こちらの例の通り、週に3回とか、現場に出る機会もありました。で、ちょっと木曜日のところで、緑色で書いている他の自治体への研修ということで、他の自治体に、で開催される研修に参加したりする機会もありました。基本的に結構先輩の職員と一緒に仕事をする機会が多いので、現地調査も必ず2人以上で行ったりとか、で、わからないところがあったらすぐ聞けたりとかというところで、少しずつ慣れていくことができるかなというところで、あまり、いきなり法律を使うのってどうやって仕事をしたらいいんだろうとか、結構不安はあると思うんですけれども、入ってみて、そういった心配はそんなにいらなかったなというのが本音になります。で、休暇につきましても、また次のスライドでご説明いたしますが、結構、スケジュール管理やっていけば結構取りやすいかなと思ってまして、で、例えば金曜日の週末とかは、時間給を取って早く上がれたりするっていうことも、あったりしました。今ちょっとお話ありました、川崎市役所の働きやすさということで、仕事とプライベートのメリハリがすごいつきやすいなというふうに感じています。で、定時退場日がありますということで、所属する課や係で定時退場する曜日の設定があります。で、私自身の係におきましては、月曜日と水曜日が、もう定時で帰りましょうっていうふうになっていまして、特に水曜日につきましては、結構、市役所全体で早く帰ろうというふうに、曜日になっているのかなと思います。で、二つ目で休暇取得の推進ということで、有給休暇の消化率の目標が80%と目標にされていたり、で、また休暇を取りたい日っていうのが、先にすでに決まっているのであれば、その現場に行く日だったりとか、その打ち合わせをする日につきましても、そこを外して調整したりとかっていうこともできますので、結構調整して休みを取りやすいかなと感じています。で、職場環境につきましてもかなり働きやすいなと思ってまして、本当に周りの方、優しい方が多くて、些細なことでも相談しやすくて、とても助かっています。で、本当に優秀な方であったりとか、もう趣味に打ち込んでいる方もいっぱいいらっしゃって、もう自分も頑張ろうとか何かやってみようかなという刺激を日々もらっている職場になります。最後に皆さんへのメッセージということで、川崎市だからこそ科学職が活躍できるフィールドがあるんじゃないかなと、個人的にすごい思っています。なかなかこんなにもたくさん工場がある自治体っていうのは、なかなか少ないんじゃないかなと思ってまして、一方で、
結構、その、ラゾーナ、川崎だったりとか、まあ、武蔵小杉だったりとか、結構その都市型の街もある。まあ、どっちもあるっていうのが、すごい自治体だなと、すごい個人的には思っています。もし、入庁していただけたら一緒にお仕事できる日をお待ちしております。以上で、科学職の説明を終わらせていただきます。貴重なお時間いただきましてありがとうございました。